さんこんにちは、たびくらです。いつもご視聴くださりありがとうございます。今日は私のリアルなお金事情についてのお話をしたいと思います。初めてこのチャンネルをご覧いただく方もいらっしゃると思うので、簡単に自己紹介させてください。私は高校卒業後、海上自衛隊に入隊し、約29年間勤めた後、一昨年の年末に退職しました。今年48歳になる御年生まれの独身で、扶養している家族はいません。退職後、地元の青森県に戻り、今は家族と一緒に暮らしています。今映っているこの部屋は、私がアトリエとして借りている店舗物件になります。定年退職まで残り約10年というタイミングで退職を決意しました。今の主な収入源は YouTube 関連の収益とオンラインコミュニティからの収益。それらを合わせてだいたい月10万円に達するかどうかっていうところですね。リアルイベントも時々開催しているので、そこからの収益もたまにあります。ただ、そこから経費を引いたら、正直完全に赤字を叩き出しております。よくね、独立する時って副業から始めて、本業の年収を上回ってから退職した方がいいとかって聞くんですけど、私の場合、公務員だったので、副業は禁止されていたんですよ。なのでそれができませんでした。ちなみに YouTube を収益化するには登録者数や再生時間など条件があります。私はチャンネルをスタートして3ヶ月後には運よくその収益化の条件はクリアできてたんですけども、でも副業禁止っていうルールがあったので、退職するまでは収益化の手続きを取ることができませんでした。実際に収益化するまでいくらぐらい稼げてるのかっていうのは本当に全く分からなかったんですよね。そして退職する頃には、最初の頃に比べて YouTube の動画の視聴回数もかなり減ってしまっていました。YouTube は登録者数ではなく、視聴回数によって収益の金額が決まるんですよ。もう収益化実際にしてみたらね、想像以上に広告収入少なくてびっくりしたんですよね。実は私、アルバイトすら一度しかやったことがなくて、もちろんビジネスの知識もありませんでした。退職前に自治体の企業セミナーに参加してみたり、企業のお金に関する本を読んで勉強したりしました。去年の1月1日に個人事業主として起業して、先日初めての確定申告も無事に終えることができました。オンラインの会計ソフトで自分で帳簿付けをして、確定申告もね、意外と簡単にスマホで完了させることができました。何度か青色申告会や商工会議所に行って帳簿の記帳指導なんかをしていただいたりしたんですけど、もう右も左もわからない私に本当に親切丁寧に教えてくれて、非常に助かりました。去年の今頃の私はオンラインビジネス講座を受講してビジネスの基礎を学んでいました。自分の好きなことで時間にも場所にも縛られない働き方がしたい。そう思ってやっと踏み出した大きな一歩だったんです。
それなのに1年前の私は早くお金を稼げるようにならなければっていうふうに考えていました。不安や恐れの気持ちから毎日必死になって焦って過ごしていたことを思い出します。公務員は最初はお給料安いんですけど、長く勤めるほどにどんどん年収が上がっていくんですよ。つまり私が自ら手放した最後の10年間っていうのは、言い換えると一番お金を稼ぐことができた時期だったわけです。早く稼げるようにならなきゃと焦っている私に、友人が言ってくれた一言、ハッとしました。お金を稼ぐことが一番の目的だったら、そもそも仕事辞めてないんじゃないの？それを言われた時に、自分の見ている視点が完全にずれてたことに気づかされたんですよ。私は不安になるためじゃなく、幸せになるために今の道を選択したはずだということを思い出すことができました。退職後に地元に戻ってきたのは、家族をサポートしたいっていうのが実は一番の理由でした。だけど結果的には自分自身の生活費を抑えることができていて、自分も助かっているんですよね。実は退職後に青森に帰るっていう選択肢、これもともとは自分の中にはなかったものだったんです。だけどある時急にひらめいたんですよ。時間にも場所にも縛られない働き方がしたいんだったら、それって青森でもできるんじゃないかなっていうふうに。地元に戻ることを決めて、物件を探し始めてからすぐに今のアトリエに出会うことができました。この物件の家賃は月5万円で、なんとそこには駐車場4台分も含まれているんですよ。すごいですよね。毎月かかる経費を抑えることができるっていうのは、地方で起業する魅力なんじゃないかなっていうふうに今は思っています。1年前には恐れや不安を感じていた私ですが、今はお金に関する心配はあまりしていないです。貯金もありますしね。もちろんもっと稼げるようになりたいとは思っているし、そのための行動をしていこうと思っています。
自衛官として働いていた頃は、私にとっては十分すぎるお金を毎月受け取っていました。それでも将来に対する漠然とした不安感をいつも感じていたんですよ。今ならその不安の原因がはっきりとわかります。それは、自分には自分自身で生き抜く力があるっていうことを信じることができなかったからです。月10万円でも稼げるようになった今、漠然とした不安感を感じることはなくなりました。それは、自分の足で歩き、自分の手で人生を形作っているっていう感覚があるからです。そして今、私が望んだ通り、時間にも場所にも縛られない働き方ができています。最後までご視聴くださりありがとうございました。旅倉でした。